どうも皆さんご覧いただきありがとうございます。今日は屋台風焼きそば作っていきたいと思います。さあ行くぞ。いただきます。パパ食べた。まだある。まだある。かいいな。あとちょっと。大変だった。食べた。ごちそうさまでした。